ゴルフネットワーク。お疲れ様でした。キャプテンで、はい、メジャー初タイトルですけれども、ファンも待ちに待ったし、本人もそうでしょうし、誰もがまあいつか勝つだろうとは言いながらもなかなか勝てないね。レギュラーツアーですら去年から優勝争いいっぱいするけど勝てないってのあったんで、私が時々聞いてるポッドキャストでももうなんかザンダーは勝負で強く弱いとかね。メジャー勝つのになんか足んないんじゃないかみたいな声もよく聞いてたんで、もうそういうのも全部こう振り払うような優勝で、まあ、本当良かったなと思います。どっちかっていうと最終日ちょっと弱いイメージがありましたけど、そうね、やっぱ彼はこうナイスガイっていうか、最初みんないい人だいい人ってもうなんかもうみんな言うんで、リッキー・ファウラーとかもそうですけど、そのなんかこう優しい部分が勝負の時にみたいなね話はもうどこでもありますけど、多分彼も、まあ、きっとそういう部分がある、んだと思うんですけど、まあ、今回は強い勝ち方でしたね。最終日で、はい、まあ、勝負を分けたというか、まあ、一番気になったプレーっていうのは、僕は、まあ、10番で失敗してボギーした直後のパー3の、あれ確か7番アイアンって言ってたと思うんですけど、あれをあれはちょっと怒りの一振りなのか、ガッてこうもう一回締めたのかわかんないですけど、ショートサイドにねバーディーチャンスつけてバーディー取った、一打がまずこうなんかスイッチがボギーで帰って入ったように見えましたし、最後のバーディーパットもね、なんかどういう気持ちで打ったのかとか本当聞きたいですよね。一番プレッシャーかかるけど、あれは選手が一番憧れる、これ入れたらメジャー優勝っていうその夢見てきたパットだと思うんで、こうワクワクしながら打ったのか、どういう心情で打ったのかって、まあ、多分今頃ちょうど優勝記者会見やってる頃だから、そんな質問も多分出てるんだろうなと思うんですけど、まあ、一発で決めて、本人もデシャンボーとブライソンとプレーオフにだけはなりたくなかったっていうのをなんかインタビューで言ってましたけど、まあ、一発で仕留めておくと、ね、よかったですよね。ケンタッキーっていうことで、はい、こう写真判定みたいなこともあるんですけど、最後もくるっと回ったのも本当に写真判定だなっていう。いやそうね、だからネーミングは誰だ、ニクラウスがつけたのか、コースの人がつけたのかもうちょっとよくわかんないですけど、各ホール名前がついてて、オーガスタなんかもね一ホール名前ついてるんですけど、バルハラは、まあ、やっぱケンタッキーダービーとかウイスキーバーボンが有名だったり、そういうのもあるんで、あとモハメドアリに関する名前、各法律の名前ついてて、で18番はそういう写真判定っていう、毎回だからこれで4回目ですけど、毎回そういう写真判定みたいなフィニッシュになるんで、今回も裏切らなかったですね。最終日、まあ、上位に来てたのは豪華な顔ぶれでしたけれども、はい、まあ、その中で最後まででシャンボー、ホーランド、はい、食い下がりましたけど、この2人のプレーっていうのはデシャンボーはもういいプレーしてましたよね。去年もリブで結構勝ってたし、去年の全米プロも良かったし、今年はマスターズでも優勝争いに加わってて、で今回は雨も多かったんでソフトで距離が長いって言って、ブライソン・デシャンボーを優勝候補に挙げる記者とかも多くて、そういう意味では予想できた人でしたけど、まあ、やっぱデシャンボー最近 PGA ツアーで見られないんで残念ですけど、やっぱキャラクターがねやっぱ面白いんで誰よりも飛ぶんで、まあ本当ああいうとこに絡んでくるともう楽しいです、面白いですね、試合が盛り上がります。ホブランドは、まあ、去年はね惜しくも2位で、また残念ながら今回3位で敗れましたけど、今年すっごい調子悪かったんですよね。去年あれだけ年間王者3勝もして、年間王者も取ってライダーカップでも活躍して、もうそのままいけばいいのにって思うんだけど、本人の中ではやっぱスイングが何かこう、まあ、気に食わないというか、何かもうちょっとやりたいっていう部分があって、コーチを最初ね去年ジョー・マヨっていう人と取り組んでショートゲームが飛躍的に良くなったんですよ。だからストロークゲインでいうとアラウンドザグリーンとかも飛躍的に良くなって、でそれがまあ彼のああいう成績に去年つながったんですけど、でまあ言った彼を一回離れて、最初グラントウェイトっていう人に行って、そこからなんかダナーなんとかなんとかってなんかチャンキムとかデシャンボーとか
ジェイク・ナップとか見てる人がいて、その人に行って、そんで先週また戻ったんですよ、そのジョー・マヨっていう人に。でなんか先週なんかどっかで一緒にレストランでなんかご飯かなんか食べた時に、その自分のスイング今こうしたらどうみたいな提言をもらって、でそれを聞いてなんかやり始めた時は、あ、なんかまた5、6週間はあのなんかかかるんだろうなっていう本人感覚だったらしいんですけど、まあ蓋開けてみたら今週いきなり機能して、まあ、だから、まあ、本人もちょっとびっくり、こんなに早く調子良くなるなんてっていう感じだったみたいですけど、まあね、いくら今年トップ10一回もなくても、まあ、本来は、ね、去年ああいう活躍する人ですから、ああいうトップポジションにいればやっぱ最後までやっぱいいプレーするなっていうのはね、やっぱ感心しましたよね。主役といったらあれですけどね、もう今まで聞いたことないな、あのシェフラー、ワールドランキングナンバーワンの人がいきなり逮捕されて、留置所に手錠をはめられて連行されるっていうのがあったんで、まあびっくりしましたね。何のことか最初理解できなくて、まああのゴルフ場のもうすぐ外のところでたまたま交通事故あって、まあ、これ亡くなられた方がこの試合のねボランティアをされてる方だっていうんで、まあ、それは本当に痛ましい事故だったんですけど、まあ、その事故の影響で、まあ、交通渋滞が起きて、でそれを整理するための警察官がまあいっぱい来て、だからこう警察官の指示に従って周りの車も動かなきゃいけないところを、シェフラーはまあもうすぐそこのゴルフ場にあの自分のルーティーンがあるんで入ろうと思って、ピュッつってこう、で雨も降ってたし朝暗いし、でライトがあちこちでぐるぐる回って、多分シェフラー側も何だかよく分かってなくて、ただ目指して入ってったら警察側はあの警察の言うことを聞かない、まあ、不届き者だっていうことで止めたんだけど、それでだからあのそのすぐそこで手錠をはめられて連行されちゃったっていうことが起きて、まああの一連のあの騒ぎも本当にびっくりしましたけど、シェフラーが犯人が来させられる、なんかオレンジの服着てパシャって写真撮られて、で自分があの連行されるニュースも留置所で自分で見てたとかっていうね、でまたその留置所の中でなんか試合に間に合うかもって雰囲気になってきたからストレッチやってたとか、まあいろいろそのトーナメント以外のところのシェフラーの話もある意味興味深かったですけど、その中でね、2日目はいいプレーしたんですけど、さすがに3日目はその疲れがどっと出たのか、まあ、エースキャディーもいなかったんでいろいろちょっと苦労して打っちゃいましたけど、最終日ね、またまくってトップ10フィニッシュするあたりはさすがで、シェフラーのファンは一気にこう増え、もともとはまあもちろんワールドランキングナンバーワンの選手だから ある程度のファンはいますけど、いまいちこうそのマキロイみたいな人気者ではないんで、そこまでファンはいなかったと思うんですけど、今週の一連の騒動でもう莫大な人数増えると思いますね。日本人選手、今回決勝ラウンドには2名、上がりましたし、まあ、最終日、同じ組で回った松山君と久常君というのは、あの位置で日本人2人が、最終日で一緒になるっていうのは、まあ、なかなかないですから、まあ、松山選手は、まあ、メジャー4日間生きて何も違和感ないし、いつも優勝争いを期待する選手なんですけど、まあ、久常選手のなんかこう、まあ、たくましさというか、彼もこの予選落ち5回かな、5回してるんですけど、マスターズ以外は全部1打差なんですよね。だから本当こう惜しいところで、だからすごくいいプレーをずっとしてて、今回はしっかり通ってメジャーでも上位に入ったってことで自信も積まれたでしょうし、この後本当に楽しみだと思います。特に、まあ、フィールド今回みたいに強いところでも上位入れるっていうのは証明されたんで、ちょっとこうフィールドが弱い試合とかは僕は久常選手は今季初優勝とかそういうのが、まあ、少なくとも優勝争い1回や2回は必ず来るんじゃないかなと、なんかもうそういう気持ちが本当に今回確信に近い感じが持ちましたね。まあしのいでしのいでのこう
しのぎ合いみたいな大会と違って、まあ、今回バーディー合戦みたいな大会でしたけれども、はい、まあ、それはそれで、まあ、見応えあって面白かったなって。これもそう、ね、その難しいセッティング難しいとかと思うんですけど、これハードに、めちゃくちゃハードにセッティングするのがやっぱメジャーらしくて、そっちが好きな人多いし、まあ、私個人的にもメジャーはそれでいいなと思うんですけど、ちょっとソフトで優しくなったおかげでこういう接戦になるっていうのもあるんですね。接戦になりやすいコンディションだったんで、あのメジャーらしくないスコアでありながら、やっぱりこう接戦ってのはやっぱりね、僕らもそうなってほしいんで、あのそこの部分は、あのまあだからこう、まあ、あの全米プロは PGA のセッティングってのはこう無理に何かスコア作りに行かないじゃないですか。まあ、自然とかこう一生懸命まあ仕上げてフェアなコースを整えて、あとはもう天気次第で、あのスコアは20アンダーになるかもしれないし、優勝5アンダーかもしれないっていうのは、あのそういうあれなんで、まあ、非常にこうフェアなあのメジャーだと思います。で今回はもうあれで十分楽しめましたね。